ミカさん大丈夫。 정단은 그러면은 今兵器違反を犯しちゃまずいよ。 그냥 에렌이 뭐 어떻게 하든 말든 그냥 에렌을 다른 사람한테 何があっても私はエレンを 먹여가지고 이제 거인을 뭐야? 어? 안녕하세요. 애니보는 아재입니다. 진격의 거인 파이널 12화 보도록 하겠습니다. お客さん、その子はおさわり現金なんですけど。違うんだ。これは巨人の記憶っていうのは接触がきっかけになることが多くあって。そりゃ男の子だもん。兄の重大な情報が気になるのもわかるわ。僕が悪かったから入場禁止だけはどうか。んなことしないっての。まったくあんたは寝てるだけなのになんでモテるのさ。あの子に熱を上げるのもいいけど。兵団が権力に固執するあまりエレン・イェーガーを不当に拘束。兵団は民衆の満足いく回答を何も言ってくれないしね。かといってジークの存在や地ならしの件を明かすわけには。エルディアを救えるのはエレンだけだ。食い殺された国民の無念を晴らせるのはイエーガーだけだ。兵団本部全域を民衆が取り囲んでいるんだって。お前も手を貸せ。仕事が増える。アルミミカさん、よかった。無事に来れたんだね。ようやくもらった時間を無駄にできない。急ごう。調査兵団の新兵。なんであの子たちが本部に。私はあの日エレンに会いに行きました。ほう。今まで黙ってきたことをお詫びします。このまま議論を先送りにし続けていけば手遅れになると。危機感を覚えていたのはエレンも同じでした。それでエレン自らマーレの中枢に潜伏し兵団を動かすように助言なさったか。兵政権に葉っぱをかける必要があるとは申しました。それでも密会に踏み切った甲斐もあり、エレンの誘導に成功し、ジークが望んだ通りの結果を得たわけじゃな。そんなことでは意味がありません。私はただエレン・イェーガーに私を知ってほしかっただけで。いえ、我々にとってエレンの持つ始祖はマーレを打ち砕く望みなのです。彼は我々が望んだ通りマーレに大損害を与えました。彼はたった一人で我々を長年苦しめてきたマーレに天罰を下したのです。我々は歴史が変わる瞬間に立ち会っているのです。二人の兄弟によって世界は生まれ変わります。私はそれを彼らの近くで見ていたいだけなのです。すべては私の軽率な行為。あなた方を欺いたのは事実ですが、私の行動はすべてエルディアを思ってのことです。わしもそう信じたい。エレンと交わした会話のすべてをお聞かせ願おう。うまい嘘のつき方を知っとるか。時折事実を混ぜて喋ることじゃ。まったくこの後に及んで我々を疑うなんて正直失望しましたよ。俺たちは仲間でしょ。この3年間共に汗を流して培った鉄道も貿易もこの島を豊かにしたはずです。すまない。10ヶ月前の鉄道開通式からこんなことになるとは。皆でエルディアの未来を誓い合ったのになんですか。イエレナがエレンと密会したことを認めた。本当ですか。本当に知らなかった。知りませんでしたよ。本当にイエレナが。イエレナがそんなことするわけないとは言わないんだね。順序は正しくないが、君たちを拘束しなくてはいけない理由ができた。イエレナについて知っていることは全て話すんだ。我々の今後のためにも。知っての通り我々義勇兵を組織したのはイエレナです。最初は互いに疑心暗鬼になりうまくまとまらなかった。その度に彼女は自ら手を汚すことでジークさんや組織への忠義を示してきました。こちらを疑ったマーレ人は全て事故死として葬った。変だな。え？彼女は兵政権に反発してまで
マーレ兵の人権を譲らなかった。そこまでマーレ人に容赦のなかったイエレナがこの島では。よし、私についてきてくれ、おにゃんこぽん。え？ハンジは相変わらず飛び回っているらしいな。確かめないといけないことがあると。ああ、義勇兵一人連れ回すことを許可したが、君たちとエレンを面会させることはできない。どうしてでしょうか。義勇兵とエレンの接触が明らかになったからだ。エレンは義勇兵と密会したことをひた隠しにして今回のマーレ強襲撃に及んだ。エレンは今回の発覚を受けて以降黙秘したままだ。彼が単独で過ごしたマーレでの時間についても依然として空白のまま。おそらくエレンはジークに操られていると我々は見ている。他ならぬ君たちだから話したが、くれぐれも内密に頼む。エレンはどうなりますか。それは。何でもない。置き場に困ったものを先ほど新兵に運ばせたのだ。しかし相当。 전기충격 エレンが黙秘するのでしたら、なおのこと僕たち二人がお役に立つのではないでしょうか。確実にエレンから真意を聞き出せるとは申しませんが、試して損はないはずです。事態はより慎重を期す。話は以上だ。なぜアルミンの言う通り損はないはずなのに、どうしてダメなの。考えられるとしたら、平成権はすでにエレンを見限っているのかもしれない。失礼します。もしそうだとしたら、始祖の継承者選びも始まっている。あの部屋の会話を聞いてくる。待ってよ、ミカサ。大丈夫。バレない。 정단은 그러면은 今兵器違反を犯しちゃまずいよ。 그냥 에렌이 뭐 어떻게 하든 말든 그냥 에렌을 다른 사람한테 何があっても私はエレンを 먹여가지고 이제 거인을. 뭐야? 어? 미카사랑 아르미는. 怪我は 어우 다행이다. 大丈夫。あんたたち無事なの。ヒッチ、何があったの。いきなり相当の部屋が。相当は心臓を捧げよう。俺たちの怒りが届いたんだ。今こそ戦う 뭐야 時だ。 킬팩터야? 俺も戦うぞ。俺はそうだ。心臓を捧げよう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 。ザックレー総統の私物である特注の椅子。これに爆弾が仕掛けられていたと見ている。犯人もその目的も不明。彼なら一日中私と一緒にいたし、義勇兵は全員軟禁中だ。あの椅子は新兵に運ばせたと相当は申しておりました。どこの新兵だ？相当は新兵とだけ。しかし僕とミカサは相当の部屋を訪れる前に本部から立ち去る新兵を見ました。調査兵団です。調査兵団といえばエレンの情報を外に漏らして懲罰を受けた者どもがいると聞 앞으로 いたが 걔네들 아니야? 緊急事態です。エレン・イェーガーが地下牢から脱走しました。 어? 我々もアルミ、一体何が起こっているの。 그러게. 야, 그럼 이것도 에렌이 다 지금 多いな。何人いる？ここにいる者以外にも俺たちの味方は兵団内に潜んでいる。ダリス・ザックレーを爆弾で吹き飛ばした者もいる。このエルディア帝国を救えるのはお前しかいない。エレン・イェーガー。大丈夫だよ、ミカサ。 이게 에렌의 계획인가 分 봐. かってくれる。じゃあばきっと分かってくれる。ジークの居場所を特定する。その全ての兵がエレンの脱獄と同時に離反をしたとみられる。相当の殺害も奴らの仕業と見て間違いない。
反兵団破壊工作組織イエーガー派と呼称しよう。 예고파. そしてイエーガー派の目的はジークとエレンの接触を果たすことが全てだろう。そしてエレンを中心とした兵団組織の変革。総統の殺害は彼らの強い意志を示している。今回直接の引き金となったのは、兵団がエレンから始祖を移そうと画策していたからだろう。我々に何の知らせもなく。知らせていればどうなるかくらい見当がついたさ。 야 그러면은 니네가 예전 왕가랑 다를 게 뭐냐? どう責任を取るつもりだ、ハンジ団長。いくらでも処分は受ける。しかし今私が兵団を退くことより無責任なことはない。それにイエーガー派はまだどの兵団にどれだけ潜んでいるかわからないだろう。そうだ。俺の目の前にいるかもしれない。どうやって証明する？それができない以上はお前ら調査兵団を野放しにしておくわけにはいかない。よさぬか。客人の前であるぞ。仲間同士でいがみ合うより先にやるべきことがあるだろう。 저래가지고 히즈르국이 잘도 도와주겠다. ならばその3名をここへ。ナイル、ジョーの住処は安全か。 限られたものしか知りません。 이러니까 에렌이 저 병단을 못 믿고서 자기 멋대로 이제 행동하기 시작한 것 そして 같아. ヒストリア女王。まずはこの2つの守りを万全のものとせよ。何か今後の展望はございますか？これはもうわしらの負けじゃ。エレンに降参しよう。兵団内部に敵を抱えておいてはどうにもならぬ。どれだけの血が流れることか。そんな愚行に費やす時間はどこにもない。そんな総統らを殺した連中に頭を下げるおつもりですか？ザックレーとの付き合いは長い。革命に生き革命に敗れるなら奴も本望じゃろう。それではイエーガー兄弟に服従するおつもりですか？服従ではない。イエーガー派にジークの居場所を教えることを条件に交渉を図る。これで数百、数千の同志が殺し合わずに済むのなら。安かろう。それでは各員取りかかれ。了解。大変見苦しいものをお見せしましたの。 그나마 픽시스 사령관이 괜찮은 사람인데. どうか事態の収拾まで港でお過ごしくだされ。はい。私どもはエルディア国の勝利を心より願っております。イカサ様。何かありましたらすぐに私どもの船までお逃げください。清美様のお心遣い感謝いたします。しかしながら私はエルディア人ですので、生まれ育ったこの島の行く末を見守りたいと思います。どうか私のことはお気になさらず。何をおっしゃいますか？私どもがここに来たのはあなた様のために。地下資源がなくてもですか？この国の主導権を握るのが誰であろうと、地ならしさえ成功すればというお立場ですよね。ええ。地ならしの力が本物でなければ、ヒーズル本国からははしごを外されることでしょう。これまでの投資も水泡ときし、東人家は最後を迎えましょう。でしたらなおさら頼るわけにはいきません。ただミカサ様の母君が残された一族の誇りまで失ったわけではございません。この国がどうなろうとあなた様だけはお守りいたします。まさか総統を殺したエレンに協力するなんてな。まだエレンがやったと決まったわけじゃない。声が大きいぞミカサ。実際どうなんだよミカサ。お前は。私とアルミンはあの爆発に巻き込まれるところだったと言った。これでもわからないの？やめるんだ。ピクシス司令の言う通り、兵団内での争いは自滅でしかない。では全てをエレンとジークに委ねることに問題はないと。いや、それは良くない。この状況を踏まえた上で、ジークやイエレナによって仕掛けられた保険が効果を発揮してきている。そして保険は他にもまだあると考えるべきだ。私たちはこれ以上無様に翻弄される前にジークの思惑を明らかにしよう。何か当てがあるんですか？彼女が守ったマーレ人捕虜の労働環境が怪しい。例えばレストランとか。すごい建物。こんなとこ初めてだ。よかったなお前たち。今日はうんと食うときなさいよ。슬슬 내용 따라가기가 힘드네. 어? 야,
에렌이 혼자서 이제 계획하고 행동하게 된 이유가 결국에는 병단도 시간이 지날수록 옛날 왕가를 닮아가네요. 자기들의 이익대로 이제 여왕도 자기네들 마음대로 움직이려고 하고 거인도 뭐 자기네들이 쓰려고 에렌이 무슨 생각을 가지고 있던 말든 그냥 자기네 편에게 먹인 다음에 그 힘을 쓰려고 했던 것 같고 그러니까 아마 미카사랑 아르민을 못 만나게 했던 것 같아요. 걔네가 뭐 설득을 하건 말건 어차피 우리가 딴 애한테 먹일 거니까 그래서 아마 못 만나게 한 것 같고 자기네들 입장에서 이제 쓸데없는 짓이라고 생각했으니까 참 권력을 잡는 집단이라는 게 처음에는 좋은 목적으로 생겨났어도 이제 시간이 지날수록 저렇게 변화되는 게 보이네. 그럼 어쩌면은 진짜 아주 초대왕 프리츠 왕이 정말 좋은 마음으로 이렇게 세계의 평화를 이끌어내고 뭐 섬 안으로 들어와서 이제 그런 장치들을 마련했어도 결국에는 그게 변질돼 가지고 나중에는 이제 지금과 같이 썩은 왕가가 되었잖아요. 이런 거 보면은 참 현실에서 일어나고 있는 일들을 참 다시 생각하게 만드는 애니메이션이 아닌가. 대단하다. 이 애니메이션 참 대단하다. 볼수록 그런 걸 느끼게 되는 것 같습니다. 그럼에도 불구하고 일단 한지와 원래 우리 동료들은 아직 이제 변해버리지 않은 우리 편이잖아요. 그래서 결국에는 이제 내부 분열이 일어날 것 같은데 이게 참 변해버린 병단과 이제 또 예고파라는 또 단체가 생겨났고 그리고 이제 시민들은 아마 예고파에 동조하는 사람들이 많은 것 같아요. 크게 이제 두 세력이 있고 그리고 이제 우리 원래 동료들은 이제 몇 명 안 되니까 과연 에렌을 도울지 아니면은 근데 또 이 동료들이 에렌에 맞서서 변해버린 병단을 도우기에는 좀 그럴 것 같기도 하고 왜냐면 얘네도 알잖아요. 여기가 이제 점점 썩어간다는 거. 그나마 픽시스 사령관이 있어서 그나마 지금 아직까지는 완전히 썩은 것 같진 않은데 그래도 픽시스 사령관 혼자만으로는 좀 그게 힘드니까 과연 어느 쪽을 편을 들지. 그리고 마지막에 피크가 잠입을 하고 있었어요. 그렇다면 이미 온 건가? 이미 말해서 잠입을 다 한 거야? 뭐야? 일단 다음 편 보도록 하겠습니다. 참.